おはようございます。今日は5月3日に行われるリンゴルフオープン第2回、紫カントリークラブあやめコースウエストの下見にやってきました。今日はいつもの女の子がいないのですが、僕が頑張って皆様にこのコースをダイジェスト的にご紹介していきます。1ホール目、10番、あれいいんじゃん、インスタとか10番、306ヤード。なんとですね、紫カントリークラブはなんかめっちゃ短いっぽいです。バックで6000切ってるっていうんで、多分5600で、このコースどこにグリーンがあるかというと、ただまっすぐ先にあるだけなので、まあ、それなりに広い。ちょっと打ち下ろしになってると思うので、ただまっすぐ打てばいいだけだと思います。上手い人は他を狙うと思います。はい、じゃあ頑張ります。じゃあお願いします。OB だ。OB です。はい。110ヤードフォローです。グリーンから先がこう下っててやばいですけど、手前から打っていきます。乗った。超えた。はい、11番ホール、今日は右なので、337ピンまで、多分あそこの木まで220ヤードで、あそこからまた100キロくらい、右に行けば100キロくらい、まあ、レギュラーティーなんで、ここから打って、さあどこに打ちましょう、まあ、あそこに打って残り130とかでも、だから200打って130ヤードみたいな、左に打って、右に打って、多分150打っても多分狙えるところにあると思います。格好つける人はここを狙って250くらい打って打ち込むんではないでしょうか。さっき気づいたんですけど、このホールは全部グリーンがオーバーしちゃうとゴロゴロゴロっていっちゃう。あそこもそう。グリーンは全部手前から打っていく。あと思ったよりグリーンがちっちゃいので、全部10ヤード15ヤードグリーンエッジに置いてゴロゴロゴロっていくようにしないと大変なことになってしまうような気がします。はい、頑張ります。おー、よかった。あ、なんか左に曲がるようになってきた。はい、実はグリーンは右じゃなくてど真ん中でした。なので、あの木にめがけて打てばいいということが分かりました。そして目の前に木があるんですけれども、この木を越えるつもりで残り130ヤードをピッチングの46度で打ちます。前から。あはは。ど真ん中に当たった。また超えた。あかん。乗らない。めっちゃ転がる。ナイス、ありがとうございます。さあ、12番にやってきました。ここは350ヤード、打ち下ろしして330ヤードです。右に池があります。230ヤードくらいで入ります。左に打てばいいんですけど、まあ、そんな飛ばなければドライバー使って右からあっち行ってもいいと思いますし、こうだし、普通に打てばいいんじゃないですか。真ん中向かって意外とそんな難しくないように見えるです。打ってから考えましょう。あら、あー、130ヤード、ちょっとクラブがあれですけど、10番です。はい、多分打っていいと、悔いがないんで、なので越えても乗せられる。あ、惜しい。おい、3番に来ました。
今ここに人が立ってますね。右側広いので行くときはいいんです。右側に行けばいいんです。池もありません。途中から打ち上げになると思うので、そこは気をつけません。あのバンカーもそんな邪魔しないと思います。あそこまで250くらい。13番ホールのティーブラウンドには、あそこのあやめ弁財天、ゴルフ神ですね。おそらくゴルフの神様、あやめ弁財天がおります。お参りしましょう。あれ、あお、戻った。バンカーに入った。あー、やっぱりよかった。入れ、入れ。めっちゃ転がる。皆さん、ついに開けた場所に来ました。多分これはパー5です。と思いきや、見てください。パー5なんですけど、420ヤードです。なんとガーミンは400ヤードを指しています。あそこまでちょうど400ヤードです。パー5です。何を言ってるかわからないでしょうが、400ヤードのパー5です。いいですね。気持ちよく振っていきたいですね。どう？なんか広くていいなと思ってたんですけど、実はそこがもう白杭になってたというか、左側に川がある。ちょうど230のところ、なので短いから、短いクラブでいいかもしれない。でここからちょうど200、6番でいきます。パー4のコースに見えるんですが、素晴らしい。パー5です。と言ってもですね、多分あの左側にえぐれてるとこが、あのグリーン前のとこにあったりとか、あの木があったりとかで、あったあった、なんだかんだパー5にさせる仕掛けが多分あるんですよ。またいいコースですね。でもここね、やりやすくてスコア悪いですけど、僕はこれ200ヤード地点に来たんですけど、ちょうど木があって、左側は多分あれ池なので、右に打てばパー5になっちゃうんですね。あっちだとパー4、長いパー7番で右側に打ちます。ほら、残り95ヤードくらい。あれ、なんでや。はい。ああ。142と書いてある。あ、1個ね、あの松が邪魔しててね、いい感じです。で、またね、グリーンが越えたら奥がボーンっていっちゃう。手前から来てくださいと言っています。元気です。何で打とうかなってやつですね。7番にしようかな。
ほら。こっち向いてるよ。275ヤード。どこ打つんだ。あ、でも左、右に行ったらこうこぼれていって、フェアウェイがちょっと狭くてって感じです。でも右に行った方がいいんじゃないですかね。なんもないし。ちょい下り。50ヤード。言い訳を言いたい。僕は別に僕のゴルフを見てもらいたくてこの動画を撮ってるわけじゃないし、スコアが悪かったって別にどうだっていいと思っていて、皆さんにこのコースがどういうコースかを言いたいからやってるだけなんだ。最終ホール、広い、パー3です。なんか奥行きがないですよね、このグリーンは。毎回毎回見た感じ、毎回奥行きないですよね。手前から打つしかない。頑張ります。はい、お昼ご飯を紹介します。これが多分一番乗りの牛肉スタミナ鉄板焼きです。美味しそうです。カツオのたたき定食、サバの味噌煮、あ、まあいいね。とんかつ御膳、いいんじゃない。牛肉柳川風、これもいいね。うな重、握り寿司。あのね、この柏あたりから握り寿司出したら銚子まで全部うまい気がする説があるんですよ、僕の中で。琉球丼、なんだ琉球丼って。メバチマグロ漬け丼、ほら海鮮が多いから多分海鮮がうまい気がする。ステーキ重、カツ丼、カツ丼食いて。あやめ定点の、これも売りでしょうね、ここのね。ちょっと食いたいね。ナポリタン、カツカレー、ミックスサンド、これ来た、壺に入った麻婆豆腐、ホイコーロー、チャーシューつけ麺、そして今一番気になる、これが多分一番うまい、握り寿司五貫、巻物とそばまたはうどん、多分これが一番うまいんだけども、よもぎそば、天丼なんだけども、僕はあやめ亭天丼いっちゃおうかな。カツ丼も食いてんだよ。これが一番のおすすめの牛肉なんとか。はい、煙が出てきます。そばと握り寿司はこうでした。そばと握り寿司でした。そしてイエーイ、天丼なんか知んないけどめっちゃ多い、なんか2個ずつある。はい、ご飯のレポートは以上です。